姿勢の力で上手くなる。クロスステップの完全上位モデル。クロスステッププロ。大好評発売中。やっぱり中国の選手は基本的にはやっぱフォワード左右組んだらやっぱこうやります。半分はこうやってます、基本的に。だからその何が大事かっていうのはそこがないと思うんですよ。ここまで目向いてるじゃんと思いますけど、じゃあここからストップ来たらどうするって話なんですよ体重移動で。皆さんこんにちは。ワールドラバーマーケットのグッチです。本日のゲストは木下グループ所属の大島祐也選手です。大島選手は2016年の世界選手権団体戦で準優勝、2017年の世界選手権のダブルスで準優勝、そして2022年の全日本社会人卓球選手権大会で男子シングルスで優勝するなど輝かしい実績を持つ現役のプロ選手です。大島選手はアンドロ契約選手であり、インスタグラムをやっているので詳細は概要欄をご確認ください。本日の動画のテーマは大島祐也選手が使う上級者のダブルスレシーブについて解説していただきます。この内容は攻撃スタイルの選手に向けた内容になっています。大島祐也選手はシングルスの実力もさることながらダブルスのスペシャリストとしても非常に有名です。彼は世界選手権で2位という素晴らしい実績を収め、決勝戦で中国選手たちをあと一歩まで追い詰めた名プレーヤーです。ダブルスはレシーブが有利と言われていますが、実際にどのようにレシーブをすればいいか悩んでいる方も多いです。内容は上級者向けでなく初中級者の方にもおすすめです。世界トップクラスのダブルスレシーブの使い方を学べる機会はめったにないので、この動画は非常に価値があります。このレシーブを覚えることで相手の3球目攻撃の質が下がり、パートナーが4球目攻撃で有利にラリーを運びやすくなります。ダブルスの試合でレシーブで点数を取りたい方、ダブルスで勝ちたい方にとってこの動画は必見です。私たちはこの動画を30言語に翻訳し、卓球で世界をつなげる活動をしています。卓球技術に興味がある方はぜひチャンネル登録と高評価をお願いします。動画の感想やリクエストがあればぜひコメント欄に記入してください。皆さんの反応が私たちの動画を作る力になります。よろしくお願いします。では大島選手のレッスンを見ていきましょう。レシーブでいうとまあね、こうチキータをする選手が多いんですけど、じゃあチキータしました。いいチキータじゃなかったらもう一発で打たれちゃうんで、もちろんチキータっていうのはもうその技術としてダブルスで使う使わないももちろんあると思うんで、ただ僕はちょっとじゃあフォアで最近こうレシーブすること多いんで、僕はじゃあフォアでレシーブを右左だとしてですけど、今話右右だとまた違ったりもするんですけど、右右だとちょっとサーブ出してもらっていいですか。右左だった時にサーブじゃあどう考えるかっていう。だから自分がストップに対してもこう絶対に僕は基本的には切って返す。基本的には切って返す。切って返す。足が先に入って切って返す。切って返すことによって相手に次打たれづらくする。まずレシーブは一つで、これとセットでつっつきで、これとセットでつっつき。これ何が必要かっていうのはストップですよね。ストップストップストップです。ストップつっつきです。ここまで一緒で体重移動でつっついてほしいんですよ。ストップストップです。ここまで一緒で体重移動でつっついてほしいんですよ。そうするとストップです。
ここまでわからないと思うんですよ。ここまでストップです。ここまでわからないと思うんですよ。ここまでじゃあこっちの目向いてるじゃんって思いますけど、じゃあここからストップ来たらどうするって話なんですよ。じゃあこっちの目向いてるじゃんって思いますけど、じゃあここからストップ来たらどうするって話なんですよ。とか、そのモーションの入れ方だったり、相手に山を張らせない。例えばラケットの面をこっちに向けたまま最後のところでこうやってフリックするとか、体がクロス見てくるとこっちにフリックされるとちょっと遅れる。こっちに向けたまま最後のところでこうやってフリックするとか、体がクロス見てくるとこっちにフリックされるととか、その少しのことでいいんですよ、レシーブって。相手が遅れる。やっぱダブルスで結局 70% とか 80% で打たれれば点数取られちゃうんですよ。でも 50% とか 40% で打ってくれれば次パートナーが次いけるんですよ。そこを考えなきゃいけないんですよ。点数を取るっていうよりも。結局じゃあこのストップ一つにしても切れてるか切れてないかで、これが僕は切れてないストップだったら跳ねるんですよ。あっちに行ってからこうポンポンポンって。だからこれを切ることによって跳ねないんですよ。切ることによって跳ねないんですよ。そうするとフリックっていうのはなかなかされづらくなるし、そうするとやっぱりもう一回ダブルストップだったりツッツキっていうのを待ちやすくなる。その相手パートナーがどういう待ちをしやすいかっていうところなんですよ。要するにレシーブっていうのは、もちろんねチキータをして一発でこういう点数を取るっていうことも今の時代必要です。もちろん必要です。これがないとやっぱ怖さっていうところもないですし、もちろん大事だと思います。ただそれをでばっかりではなくて、やっぱり中国の選手は基本的にはやっぱフォアで左右組んだらやっぱこうやります。半分はこうやってます、基本的に。だからその何が大事かっていうのはそこの質が高いですよね。ストップが切れてるだとか、ツッツキのモーションがわからないだとか、ちょっとしたことでフェイントを入れられるとかっていうところを、ダブルスだとすごく大事になるかなと思いますね。レシーブ一つ取っても、じゃあこの回転でこっち回転でストップするのか、こっち回転でストップするのかによっても、この回転でこっち回転でストップするのか、こっち回転でストップするのかによっても返ってくるボールって違うんですよ。相手がパートナーのことも考えてあげなきゃいけないんですよね。パートナーがやりやすいように。そうです。じゃあ何をこの点数で待ちたいのかとか、パートナーは何が得意で何が不得意なのか、得意と不得意を補い合えるのがダブルスなんで。そうです。それを考えなきゃいけないですね。自分はストップが得意だけど、パートナーがじゃあ台上の技術があんまり上手くないとかだったら、ストップしてももう一回ダブルストップされたら不利なわけじゃないですか。じゃあ自分はじゃあどうするか、じゃあ長くレシーブしますよっていう。だったら長いレシーブに対していろんなバリエーションを持たせなきゃいけないじゃないですか。そういうのをやっていく。そうすると
まあ相手がちょっと遅れたらクロス来るからそれをラリーということで狙っていくとか、台上が上手い選手だったら台上でストップでもう一回ストップさせて自分たちから攻めていくとか、そういうまあ本当に2人で作り上げていくものなんですけど、ダブルスっていうのはっていうところですかね。でまあ本当例えばですけど、こうフリックが今そこに入りましたよね。ここなんですよ。ここに入るか、フリックがこれいいフリックですよね。いいフリックですよね。そこでしたよね。コースがそこなんですよ。例えばでもこれゆっくりですよね。でもこっち来ましたよね。ここ構えてますよね。あれいいフリック一歩で届くんですよ。でもサイド切れてたら遅くてもこれ飛びつかなきゃいけないんですよ。とかリスクは少ないけど次ほとんどクロス返ってきますよね。そうですね、確かにそうですね。そうですよね。これナックルって分かりました。ここにフリックしました。クロスほぼクロスですよクロね。スにでも、はいストレートにこれをいいフリックだったけどあそこに行っちゃったら動かずにバンってやったらストレートに来る可能性ありますよね。どうやったら相手がクロスに返してくるかを考えなきゃいけないんですよ。ああ、なるほど。ダブルスっていうのはクロス待ちのストレート打ちなんでが理想です。理想です。これが理想なんですよ。どこまで行ってもその理想は変わらないです。クロス待ちのストレート打ちです、絶対。だからこうやってやったらやっぱり遅れてクロスに来るよね、確率が高くなるよねとか、逆に言うとこれ行った時にストレートに打つ可能性が多いんだったらもちろんそれは戦術で待つんですけど、でもクロスにどうやったら返す可能性が高いか、結局これがじゃあゆっくりでもいいです。ゆっくりでもここに入ればクロスに来やすいんですよ。だったらここ、まあ右でもそうです。だったら飛びついて待てるとか、左だったらもう回り込んで待てるとかっていう風になってくるんで、その待ちを作りやすくしてあげる。じゃあフォア前にストップされたくないけど、じゃあストップしなきゃいけないってなったら、じゃあフォア前に一番来づらいのはどこだっていうことを考えるんですよ。来づらいっていうのを考えたレシーブをするってなると、結局こっち回転をかけてストップをすれば開かなきゃストップフォア前に来ないですよね。右の選手だと例えばですけど、そうですね。こうやってやったらそうですね。こっち回転を絶対こっちに返しやすくなりますよね。そしたらダブルストップフォア前っていうのはなかなか来づらくなるんですよね。っていうのをほんと小さいことですけど、ちっちゃいですね。クロスに来るんですよ。こっち回転をかけてストップすると。でもこれが例えばこっち回転でフォア前になっちゃうとやっぱりここに来やすいですよ。とかこっちだとやっぱり来ないとか、この辺にやっぱフォア前に来てもこの辺だとか、フォアミドルぐらいここではないよっていう、ほんのちょっとのことなんですけど全然違うんですよね。やっぱ左だったらここに来たら前通んなくても戻れるけど、こっちだったら前抜けなきゃいけなかったりとか、そうするとやっぱこっち右の選手次バック回り込めないとかそうですね。っていうパターンが出てくるじゃないですか。だからこことここっていうのは全然違うんですよ。左で例えばですけどここだったら戻れるんですよ。このスペースあるんで。でもここはここまで行かないといけないんで、やっぱ右の選手そこにいるわけじゃないですか。これにも時間がかかるんですよ。なるだったらもう抜けちゃおうっていう選択肢も出るし、ほど。大きく動かす、揺さぶることができるんですね。そうです。大きく動かせばクロスに来る可能性が高いんですよ。確かにそうですね。そこでも結局クロス行ってストレートなんですよ。なるほど。サーブレシーブがやっぱり全てかなと。やっぱりダブルスでじゃあこうシングルスみたいにラリーが続くことってそんなにないじゃないですか。そうですよね。確かに。ダブルスの方が多分ラリー回数って少ないと思うんですよ。シングルスみたいにこうシステムがあるわけじゃないからパートナーがいるわけで、結局じゃあここの3球目5球目までの先手取った取ってない打たせたカウンターしたとかっていうところが大きいと思うんですよ。すいませんね、思う話で回
海外発送をスタート。世界228カ国にお届けします。詳細は概要欄をご覧ください。卓球で世界をつなげよう。